全国のギャルの皆さん、もしくはギャル好きの皆さん、こんにちは。かつてギャルの聖地とも言われた商業施設の一角です。しかも大都会大阪の繁華街、心斎橋駅直結なのにこんなことになっています。ということで今回は心斎橋オーパーという商業施設を取り上げます。心斎橋はファッションや雑貨のお店を中心に様々なブランドがひしめく繁華街、そしてオーパーはファッションビル、街のニーズにも合った商業施設なのになぜこんなことになっているのでしょうか。かつて多くの若者が訪れた心斎橋オーパー、そんな施設の悲しい現状を施設内を歩きながらお伝えします。大松のどこでも探検隊では今後も皆さんに動画をたくさんお届けします。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ということで、大阪メトロ御堂筋線の心斎橋駅に来ました。私大好きなんです、心斎橋。大阪で言うと梅田とか難波とかも都会で何でもあるし、買い物するのに困らないんですが、歩いているだけで楽しいのは心斎橋だなーって思っています。高校生の時からよく訪れているので、思い出補正もかかってるのかもしれませんけどね。さて今回取り上げる心斎橋オーパーの場所はここ。心斎橋駅直結で非常に便利な場所にあります。オーパは大英系列の会社が新幹線の新神戸駅直結の商業施設として1988年に開業したオリエンタルパークアベニューがオーパのルーツとなっています。現在は以前動画で取り上げた琴の箱神戸に名前が変わり、運営会社も変わっています。ちなみに私が今まで訪れた中でも過去一のガラガラ商業施設でした。概要欄に載せておきますので、興味のある方はぜひご覧ください。2025年1月現在、日本全国に15店舗あり、現在に至るまで若者向けのファッションビルとして地位を確立しています。ダイエーがイオンの子会社になったことから、オーパも現在はイオングループとなっています。オーパの概要はこんなもん。オーパはイオンが運営しているってことを知らなかった人も多くいるのではないでしょうか。何もかもイオンでほんとすごいですね。さて、駅からそのまま地下2階に入れますが、ひとまず地上から建物を見て、心斎橋オーパの概要をお伝えします。心斎橋オーパは1994年に本館が開業しました。そして4年後の1998年、本館の真裏に綺麗館が開業しました。心斎橋オーパはオーパの中でも結構初期の店舗なのです。開業間もなくギャルの聖地として話題になりました。2010年頃までは流行の最先端を行くアパレルブランドばかりで、若い女の人中心にたくさんの人が服を購入しに来ていました。今は元ギャルの聖地なんですけどね。さて本館は地下2階、地上11階でかなり高層の建物。商業施設でここまでの高層はなかなか珍しいです。ちなみに神戸のハーバーランドにはプロメナ神戸という18階〇〇商業ゾーンという気の狂った商業施設もあります。それにはかないません。褒めてますよ。綺麗館は地下1階、地上4階。こちらは通常のオーパとは違い、ファッション雑貨のお店が集まる施設ではありません。ビューティーサロンやクリニックなどが中心の施設となっていますので、今回は本館をメインで取り上げていきます。本館の1階入り口の前は待ち合わせ場所になっています。私も高校生の時とか友達とここで待ち合わせしてた気がします。懐かしい。一通り話したところで地下2階から入っていきましょう。このフロアはフードコートになっており、オーパの中でも一番賑わっていると言っても過言ではありません。2016年にオープンしたのですが、その時は都会にフードコートが少なかったので、結構嬉しかったのを覚えています。
丸亀製麺めちゃくちゃ利用してました。万年金欠だった私の救世主です。そんなフードコートも空きテナントを埋めるためにガチャガチャコーナーが設置されていました。確かここクレープ屋さんだった気がします。では次に地下1階。この階はアパレルや雑貨店がたくさんあります。あんまり人がいないなぁとか思って歩いていたのですが、奥にあるキャンドゥは多くの人で賑わっていました。この階に面白い展示を見つけました。心斎橋オーパ30周年を祝う展示があります。ギャル雑誌のエッグとともに歴史を振り返る企画、さすがもともとギャルの聖地だっただけあります。いつまでもこの街の彩りに。閉店するから彩れるのは来年までなんだけどな。口が滑りましたが動画の後半で解説します。隣には撮影スポットと寄せ書きコーナーまで設置されています。すんごい空きテナントの使い方だ。1階はさすがに人が多いです。表側と裏側に2カ所出入り口があるため、ぶっちゃけ抜け道として利用されてもいるので、お店がどこまで繁盛しているのかは不明です。2階もアパレル系のお店がいろいろ入っています。そして天下のスターバックスもあります。ここのスタバ、目の前の御堂筋を見下ろしながらコーヒーが飲めるカウンター席もあってめちゃくちゃいいんですよね。いつ行っても席が埋まっていますが、コーヒー飲みながらマック開いて仕事するふりしながらネットサーフィンして景色と人を見下ろす意識高い行為には最適の場所です。そういえばこの階の一角に大阪24区ガールズというアイドルの特設コーナーがありました。なんと CD が無料で配られていたのでもらっておきました。サブスクもあるそうなので気になった方はぜひ。私はアイドル好きなのでしっかり聞いてます。話を戻しますが、ここまで見ると、いや普通に流行ってるじゃないか、変な動画を出すなって言われそうで怖いんですが、上の階に行くにつれ厳しい状況となっています。では次に3階へ。なんかめちゃくちゃ人がいるなぁと思ったら K-POP アイドルのポップアップイベントが行われていたため多くの人がいるようです。ポップアップイベント、聞こえだけはいいのですが、空きテナントになっている場所をイベントスペースとして使っているだけですからね。テナントが埋まっているのであれば、こうした場所でイベントを行う必要がないのです。このフロアは空きが目立っているらしく、とりあえずスペースを埋めるためのガチャガチャもありました。4階はワンフロア丸々室内サバゲーのお店となっています。いや、面白すぎでしょう。ガラガラ商業施設の中にサバゲー入れればいいじゃんってよくコメントきますが、オーパには本当にサバゲーのお店があります。年中快適な環境でゲームできるのはいいことですね。5階は古着屋の金次とまたまた謎のガチャガチャコーナーで埋まっています。金次、昔は地下にあった気がするんですが移転してたんですね。このフロアに人が少ないことがアパレル産業の衰退を感じさせます。高校生の時は古着をよく着ていて、金次にもお世話になってたなぁとか思い出しながら歩いていました。続いて6階。このフロアが結構衝撃でした。なんとプリクラコーナーの横、何もない空間が広がっているのです。その横には ABC マートがありますが、人はまばらです。空きテナントを見るとテンションが上がる私からすると嬉しいんですけどね。調べてみると数年前から空き区画となっており、イベントスペースとして使われているようです。でもイベントスペースじゃなくて店舗に入ってもらった方が経営が安定するため、運営からすると嬉しいわけで、この状況はちょっと寂しいですね。ポツンと置かれたプリクラのせいでより悲壮感が増している気もします。続いて7階。立ち入ることすら許されていません。ここもイベント開催時はイベントスペースとして開放されているのですが、撮影に訪れた時は特に何のイベントも開催されていませんでした。以前は半次郎という古着屋が入っていた階のようです。全部のテナントが抜けて丸々イベントスペースになっているのが現状。
この階はワンフロア丸ごとイベントスペースということもあってか、定期的にイベント開催は行われており、ちゃんと機能しています。なのでどうしようもないという状態に陥っているとまではいかなさそうです。8階はレコード販売店の HMV があります。HMV は開業以来からのテナントで、現在はワンフロア丸々 HMV となっています。まあ好きな人からすると最高の空間ですよね。グッズや CD、レコードなどサブカラに囲まれたお店なんてずっと入れるはず。レジも混んでてみんな何を買いに来ているのか個人的に気になります。9階は一応サブカル的なフロアになっています。コラボカフェが2つありました。真ん中におそらくこれまた空きテナントっぽい区画があります。ちなみに9階から上はもともとレストランフロアだったようです。しかし今ではレストランフロアの面影は全然ありません。10階は中華料理店がワンフロア丸々使っています。訪れたのが夕方だったので空いていますが、人気のお店らしいです。私中華料理食べれないんですが、興味のある方はぜひ。11階はクリニック。人間ドックや健康診断専門のクリニックのようですが、エスカレーターから直接上がることはできなかったので割愛します。心斎橋大場でご飯を食べるなら中華料理かフードコートです。わかりやすいですね。エレベーターフロアはこんな感じでバブル感が漂いまくっていました。かっこよすぎ。こういうデザイン最近の商業施設にはないので見ると嬉しくなります。1994年の開業なのでまだまだバブルの残り香があったんでしょうね。嗅いでみたかったな、残りが。私が生まれた頃にはバブルは完全崩壊してましたので、全く味わうことができませんでした。ということで店内の紹介は以上です。では心斎橋オーパがなぜこのような状況になっているかお伝えしていきます。動画を見てて思った方も多いと思いますが、ワンフロアの面積がそんなに広くありません。そのため上にフロアを積み上げるしかなく11階もあります。ただ心理的に平面移動できた方が楽に感じるので、高層化すればするほど人が流れにくくなります。そしてオーパのターゲットは若年層。開業時は20代、特に女性が多くギャルの聖地とも言われていたとお伝えしました。しかしオンラインショッピングで服を買う人が多くなり、服にお金をかけるより旅行やらアクティビティなど体験型商品にお金を使う人が多くなりました。心斎橋だけでなくファッションビル自体のブランド力が低下してしまうことになりました。今はみんな GU やユニクロで服を買いますし、シーインになってめちゃくちゃ安くおしゃれな服が買えますからね。わざわざお店まで行って服を買う必要もないし、高い服も買う必要がなくなっています。そしてそもそも少子高齢化で若者自体が少ないという、20代の数がオーパ開店当時の30年前と比べて6割に減少しているというデータがあります。オーパのターゲット層ドンかぶりでだいぶ厳しいです。また心斎橋オーパのすぐ裏側にはファッションの街として栄えるアメリカ村があります。年がら年中いろんなジャンルの服好きが集まる街でしたが、こちらも10年前に比べると同じ理由でかなり勢いを落としています。もちろん今もファッションの街として地位は確立しているんですが、個性豊かな人は減ったなーっていう個人の感想も含まれていますので、不快に思われた方いらっしゃったらすいません。このような状況に対して心斎橋オーパは2010年代後半からターゲット層を広げます。地下2階をフードコートにリニューアルしたり、開業当初からのテナント HMV にレコード専門店やトレカ専門店を併設させたりと、若者だけでなく幅広い層に向けて発信していました。実際フードコートと HMV は人が多かったですよね。一応リニューアルには成功したと言えます。しかし他の階に人は流れず、
むしろ施設のコンセプトがちぐはぐになってしまった感、普通の商業施設になってしまった感があります。これ個人的な疑問なんですが、フードコートは丸亀製麺やバーガーキングなど低価格帯のお店が揃っているので人が多いのはわかります。HMV に関しては皆さん何を買いに来ているのか気になります。他の商業施設でもタワレコだけ混んだりしているので、デジタル全盛期の今でもこんなに人がいるんだって感想。本題に戻ります。ここまでは他の商業施設でもよくある話なのですが、続いて心斎橋大場だけの問題です。まず2020年、道路向かいにパルコが開業したこと。もともとは大丸心斎橋店北館だった建物を丸ごとリノベーションしています。パルコの方が価格帯高めでオーパは低めって感じではありますが、同じファッションビルです。強敵が道路向かいに現れたのはオーパをさらに苦しい状況にさせました。で、心斎橋オーパは2026年1月12日に閉店します。オーパのホームページを見ると、建物の所有者との賃貸借契約が終了するのに伴ってとのこと。本館、綺麗館ともに営業を終了するようです。単純に売り上げが落ち込んでいるだけであればいいのですが、賃料の減額を求めて以前に建物の所有者であるユナイテッドアーバン投資法人とトラブルになっていたこともあります。対してユナイテッドアーバン投資法人は逆に賃料の増額を求めていました。結果的にオーパ側の賃料の減額が認められて判決が確定していたのですが、関係にも亀裂が入っていたのかなと思います。また賃料は3年ごとに見直されているとのことで、次の賃料見直しは2026年3月でした。コロナ禍などもあって、両者の間で賃料がまた折り合わなくなった可能性もあるかもしれません。あと個人的になんですが、地下鉄直結の階がフードコートになっているのが気になりました。フードコートはどこの階にあっても人が集まりやすいと思うので、もうちょっと高層階だったりに設置した方が人の流れができやすい気がしました。ただ何か理由があるかと思うので、ガラガラ商業施設に訪れた数が多いだけの私が言うべきではないのかもしれません。心斎橋駅直結の一等地、オーパの閉店後何ができるのか早くも注目されています。建物も30年で老朽化していますし、解体するのかどうかも気になりますね。今回の動画は以上です。この動画がいいと思った方は、ぜひチャンネル登録や高評価をお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。